皆さん、こんにちは。愉快なジュジュペッツのジュジュです。こんにちは、こんにちは。はい。時々ね、ジュジュペッツのペッツってどういう意味ですかって聞かれることがあるんですけども、それはジュジュとペッツ、パペットたちっていう意味になります。私もね、この子たちもいろんなところに旅をするのが大好きです。みんなそれぞれ個性的で、本当にね、ステージで何をしでかすか言い出すかわからない、そんな子たちです。まだね、大阪に誰を連れて行くかは秘密です。楽しみにしていてください。皆さんを和まし、そして笑わせますので、ぜひぜひ見に来てくださいね。見に来てね。ちーちゃん、待ってます。はい、待ってます。